街中でちょっと僕が見た人のモノマネなんですけども、名字みたいなくしゃみする人。ねえし。他もあるの。地名みたいなくしゃみする人。ちなみに適当に単語言ってもらったら全部くしゃみっぽくもできる。それはできるやろ。パプアニューギニアでパパギギア。速さって大事よな。速さ大事。